院選挙特別月間2019年10月6日選挙の心を育てる。選挙の心を育てる教皇フランシスコが福音の喜びにこう書いていらっしゃいます。自己の体験に裏打ちされた確信なしには、情熱に満ちた福音宣教に聖霊することはできません。イエスを知っているのと知らないのとでは大違いですし、イエスと共に歩むのと手探りで歩むのとでは全く異なります。福音に基づいて世界の建設を目指すことと、自己の理性のみによってそれを試みることとは全く異なることです。私たちはよくわかっています。イエスが共に歩む人生ははるかに充実したものになり、イエスが共にいてくだされば、すべてに意味を見出しやすくなることを。だから私たちは福音を述べ伝えるのです。教皇フランシスコ。福音の喜び266。力づけてくださる証。アルジェリアのチベリネの修道院院長クリスチアン神父の遺言からの言葉です。実際にこれを書かれた2年後。他の兄弟たちと共に殉教されたのです。宣教者の心をきれいに表す言葉です。宣教者の生涯は、神と人々に対する深い愛に満ちています。もし私が、最近アルジェリアに住んでいる外国人に向けられているテロの犠牲者となることがあれば、それは今日起こるかもしれません。私の人生が、神様とこの国の人々に奉献したことを心に留めていただきたいのです。私の死は誰にも気遣われずに命を奪われた多くの人々の死と共に思い出していただけたらと思います。私の命はこの人々の命より価値のあるものではありません。殉教を迎えることがあれば、その時に神と兄弟である周りの人々に許しを願う心を持ち、また、誰かが私を傷つけた人がいれば、その人を許す心を持ちたいのです。私は殉教を望んではいません。私を殺したからということで、心から愛しているこの国の人々が責められることを絶対に望まないのです。イスラム教に対する間違ったイメージがあることをよく知っています。これは、アルラディカルなグループの行動から生じたイメージです。私にとって、アルジェリアとイスラム教はそうではありません。奪われてしまう命を与えられたことを感謝します。この命は、神のものであり、人々のものです。この感謝の中には、昨日と今日の友人であるあなた方と何をしているかを分かっていない私の最後の時の友も含まれています。そして、神のみ胸であれば、御国に招かれた者として、いつか あなたと私の天の父のもとで会えることを祈ります。祈りと振り返り、共に喜びをもって福音を伝えるための祈り喜びの源である神よ、あなたは御子キリストを遣わし、その受難と復活を通して救いに導く喜びの福音をこの世にもたらしてくださいました。またあなたはキリストの後に従う働き手を通して諸国の民に福音を告げ知らせ、どんな逆境にあっても、キリストを信じる人々の喜びを支えてくださいました。様々な困難に直面している現代社会の中で、
人々の救いに奉仕する教会を顧みてください。キリストの救いの喜びを新たな熱意、手段、表現を持って伝えることができるよう、私たちを聖霊によって強めてください。私たちの主イエス・キリストによって、アーメン。振り返りのために1、福音を他の人に伝えたいと思ったことがありますか？誰にですか？ 2、どのようにそれができると思いますか？ 3、そのために何が大事と思いますか？ 4、何が妨げになるのでしょうか？祈りのうちにこれらの点を考えてみる。神様に福音を証しし、述べ伝える恵みを願う。教会の様々なグループで、他の人々との分かち合いもできます。